ゆっくりドラム講座、エリック・ムーア式フレーズ。ドラム教室スクールド講師の例です。今日はエリック・ムーア式フレーズを伝授します。エリック・ムーアがやってたフレーズにこんなのがあります。譜面です。スネアとハイハットを使って RLRK、RLRKK の繰り返し、初めて聞いた時はなんて斬新でかっこいいフレーズなんだと感動しました。RLRK、RLRKK って手順も斬新ですが、ハイハットを使ってるのもまたかっこいい。このフレーズを参考に考えたのが今日やるフレーズです。譜面です。早速叩きます。エリック・ムーアがハイハットを使っていたのでライドベルにしました。では、解説します。1拍目、2拍目は RLRKRL、RKKRLR さっきのエリック・ムーアの手順ですね。わかりやすいように区切ると、RLRK、RLRKK、RLR。けれどこう区切るとどこ叩いているかよくわからなくなるので、しっかり譜面を頭に入れて4分音符感覚を保ちましょう。3拍目、4拍目は LKRLKR、LRLKRL。途中のライドベルがオシャレのポイントです。なんかよくわからない複雑な手順だと思うかもしれませんが、2拍目の KK の後をよく見てみましょう。よく見たら手順は RLRLK、RLK、RLRLK、RL になってますね。ゴスペルチョップスでよく使う、手足の組み合わせです。複雑そうに見えますが実は簡単ですね。ではもう一度叩いてみます。なんかいろいろやりましたが、せっかくなのでサービスしました。このフレーズで一番難しいのは、足の2連打ですね。テンポに追いつけないときは、RLRKRL、RKKRLR のところを、RLRKRL、RLKRLR って足を左手に変えると叩きやすいですね。他にもゴスペルチョップスを解説している動画はたくさんあるのでぜひどうぞ。毎日動画投稿しているのでチャンネル登録も忘れずに、もっと叩きたい人はドラム教室スクールドへぜひどうぞ。魔法陣ぐるぐるのアニメはどこまでやるんでしょうね。ではいつもの言葉でお別れです。ね、簡単でしょう。